ディングします。これ、私もじゃあシェアしますよ。あ、はい。すいません。よろしくお願いします。おーい、お願いします。いや、でも、高田さん、すごいですね。スピード感がすごいとはお聞きしてたんですけど、まさかはい。見も知らずの男によく受けてくださって、本当ありがとうございます。ああ、いえいえ、ありがとうございます。セミナーとかも受けていただいはい。ていたりはい。とか、そこからいろんなフィードバックもいただいたりとかしてたんで、なんかできるはい。ことがあったら、はい、応援できたああ、らと。ありがとうございます。はい。高田さんと言ったら、僕は、高田さんの、セミナーを受講したんですけど、アーカイブのやつを受けるやつだったんですけはい、ど、はい、はい。それを受けたのが、ちょうど神田正則さんと小坂雄二さんの岡山セミナー開催するのに、何か勉強になったらと思って、受けたんですけど、はい。その中で僕びっくりしたのが、はい。あの、重たいイベントはダメっこれ、私もです。て、ダメと、あ、はい。ダメと、ダメと、すいません。よろしくダメじゃないや。重たくない方がいいよっていうことをおっしゃってて、はい、はい、は高田さん、すごいですね。い。やばいやばい。スピード俺が、感がすごいとはお聞きしてたんですけど、ごめんなさい。まさか、ちょっと待ってくださいよ。これ多分僕の方じゃないかな、高田さんかな。私です。すみまあ、せん。私がシェアするときに音が鳴ってあ、しまいました。ありがとうございます。それで、あの、僕はもう今までずっと重く重くイベントをしていたので、はい、はい、はい、あ、こんな考え方があるのかと思って、はい。ちょっと真似してみたら結構成果があったりして、すごい。はい、すごいなと思って。それと、先日、お友達の、岡山のお友達の菱田紗友子さんと、ああ、はい、はい、はリエモンさんの、い。うん。フェスにも、高田さんが参加されてて、うん、うん、うん、それうん。で、その時に、その僕が受講したセミナーでは言われてなかったことを高田さん言われてたんです。はい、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 というのも、はい。セミナーの実行委員会とか、そういうミーティングも、うん。もう公開しちゃったらいいよっておっしゃっはい、てて、はい、はい、すごいと思って、そはい。れで僕実際ちょっとパクって真似してみたら結構またそれも効果があって、すごい。すごいと思って、うん。だからもうなんかもう勝手にもう僕の中で今一番大好きな人というか、あれで、勝手に僕、熱くなっちゃってて、それで、ありがとうございます。はい。でも、高田さんと、受けてて、セミナー受けて、あら、ちょっとまた、あれが友達限定になってるのかな。これは途中でどうやって変えるんだろう。変えれるのかな。ライブ配信。はい。ライブ配信の途中で変えれるのかな。あー変えれるんじゃないですか。編集みたいなやつからいけないかな。ちょっとわかんないけこれか。画質じゃなくて、すいません。まあ、このまま行きます。ど。おい。イベントを、僕はずっと、高田さんがおっしゃってるように、神田正則さんと小坂井さんのセミナーをします。で、参加してくださいみたいな、もううん、重くなってて、うん。それで、今ちょっとペースが遅いので、皆さんお願いしますみたいな、もう昭和の体育会系みたいな感じで、もうはい、重くしてて、はい、はい、はい。それで、ちょっと高田さんの、受講して、例えば、その神田さんが提唱されているフューチャーマッピングっていうのの体うん、験会とかを、うん。するんですけど、いかがですかみたいなことをしたら結構ポポンと簡単に、実行委員の方が動いてくださったりとかするようになはい、はい、って、はい。あ、やっぱ軽くするっていうのはすごく大切なことなんだと思ったんです。うん、うん、うん。それで、その高田さんに教えていただきたい今回のテーマがやっぱりじ、あの、始まる前だったら、軽くできるじゃないですうん、うん、うか。だけん、ど、始めちゃったところで軽く軌道修正する方法ってあるのかなっていうのを教えていただきたくて。なるほど。いいですね。はい。これちなみに、いつはい。のイベントなんですかこれやる。7月、7月12日です。4月12日にちに向はい。けて、あとはい。何人ぐらい集めなきゃいけないとかってあるんですか？あと何人ぐらいだったら、まだあと270人ぐらいです。はいはいはい。はい。今、何人集まってるんですか？今30人ぐらいです。なるほど。いいではい。すね。いいですね。じゃあ300うんうん。人ぐらいのキャパでやりたくはい。て、そのはい。うちの270人ぐらいを集めていかなきゃいけないみたいな感じはい。の状態があるっていうこはい。とです。
それで実行委員会はみたいなのがいるんですか？あ、はい、そうです。実行委員会を作ってます。はいはい。何人ぐらいいるんですか？今、25人ぐらいです。それ30人とは別にいるってこはい、そうです。と？はいはいはい。じゃあ55人は集まってる。あ、そうですね。はい。はいはいはい。いや、いいですね。なんか、ちょっとイベントのサイトって見れるんですか？これ今、あ、後ろの QR なんですか？あと、イベントページもあはい。るので、ちょっと、と、もしよかったら画面共有していただけるはい。ちょうど今、さっきあれなんですよ。画面共有の練習したところなんで、と。はい。あと、で、これで、ちょっと待ってくださいね。共有で、今見えますか？あ、見えました。はい。いや、いいですね。これはそもそもなんはい。でこのイベントをやることになったんですか？2012年に神田うん、正則さんの岡山セミナーを開催したんです。うん、うん、それで、2013年に今度本田健さんの岡山セミナーを開催して、それで次に2014年に小坂雄二さんって今回の神田さんのペアの方なんですけどのうん、セミナーを開催して、うん、2015年に本当はこのお二人のセミナーを開催する予定だったんですけど、はいはいはい。2015年から神田さんが、2022って全国ツアーかなんかを始めらはい、れて、はい。それで岡山の、主催をしてもらえないかっていうことになって、うん、それで2015年から2022年までは、ちょっとうん、この自分のしたいことではなくて、神田さんのお手伝いみたいなことをしてて、うん、うん、うん、それで、あれですね、やっと自分のやうん、りたいことっていうので始めたんですけど、うん、もともとはなぜこんなことをしだしたかって言ったら、僕が商売を始めた頃っていうのは、岡山っていうのは、もうめったにいいセミナー、いい講演会ってなくて、うん、うん、今みたいなオンラインで自由に受ける時代じゃなかったので、うん、それで、僕は、本業で整体院をしてるんですけうん、ど、うん、もともと神田正則さんの口コミ伝染病っていう本と、はいはいはい。小坂雄二さんの失われた売り上げを探せっていうフォレスト出版の本を見て、それで初めてマーケティングとかいうことを知って、うん、あの、しだしたら本当に整体院が忙しくなって、うん、うん、それで、今度、僕がその2098年、99年、2000年頃って、いいセミナー、いい講演会って東名阪、福岡とかでしか開催されてなくて、うん、うん、うん、それで、いいセミナーやいい講演会を岡山で参加できるようにしたいっていうのが、こういうことを始めたきっかけです。なるほどですね。はい。いいですね。これやってみて、はい。告知はいつからやってるんですか？集客活動？今回のですか？はい。今回のは、5月1日からです。じゃあ1ヶ月ぐらいやってみてるはい。話だと思うんですけど、こうやっててどうなんですか？周りの反応的には。すごく喜んでいただける方と、ちょうん。っと、コロナ禍で4年間ブランクがあるんです。うん。僕がこういうイベントをやめてた。うん。で、ちょっと皆さん無料慣れしてるのかなみたいに感じるところがあります。これ有料でいくらぐらいなんですはい。か？ね、だから有料、今回のが有料なので何かやっぱはいはい。り有料っていうのは嫌なのかなと感じたりする部分があります。はいはいはい。うん。参加費いくらぐらいなんですか？参加費が、1万5千円なんですけど、6月末日までの早割で1万円と、うんうんあとオンラインが、早割で5千円です。うん。うん、なるほどですね。うん。うん。なんか、はい。要は、さっきの企画の軽い思いみたいな話とかっていう話もあったと思うんですけど、はい。有料、無料関わらず、価値があると思ってもらえたりとか、はい。うーんと、思ってもらえたら、めちゃくちゃ行きたいなってなると思うんでうん。すよね。で、そのはい。価値って、じゃあその金額よりも、なんか、うん。払ってまで行った方が、金額の大小じゃなくて、そのうん。金額よりも価値があるかどうかみたいなうん。話で、うん。その価値が伝わってるかどうかって、めちゃくちゃ大事なうん。話だと思っていて、はい。それで言うとどうなんだろうなって思ったんですけど、うなんか、ん。どう
どんな感覚ですか？価値は伝わってるけど、みたいな話。あ、僕は、でも価値がまだ伝えられてないなと思います。はいはいはいうはい。ん。だから、なんだろうな、こんなことやります、来てくださいってなった瞬間に、こうなんか、うん。なんかお願いします、来てくださいみたいな感じになるじゃないですか。はい。いや、そうじゃなくて、うん。こんな価値あるものがあ、いやめちゃくちゃあって、あなたこれ参加したらこんな風になれるんだよみたいな感じうん、に。うん、うん。それって私も行きたいんですけど、みたいな感じになってくるはずだと思っていて、ああ、なんか来てくださいじゃなくて、行きたいうん。んですけどって言われるような、ああ、雰囲気にしなきゃ、雰囲気というか、う気持ちん。にしなきゃいけないと思っうてるんですね。ん。はい。じゃあ、どんな言葉を使えば行きたうん。いんですけどってなるかっていうことを、多うん。分、川野さんは作んなきゃいけなくて、多分はい。他の実行委員会のメンバーとかも、はい。なんかみんなお願い営業なんかしたくないわけさ、おう願いしますん。とか言いたくないわけですよ。うん。でもそれよりも、いや、こんなことあるんだけど、興味あるとか、こういうふうになれるんだけど、興味があるみたいな感じで、やっぱ興味がある人に対して、うん。いや、実は何枠かチケットが持ってるんだけど、みたいな話だったら、じゃあそれ行きたいんですけど、みたいな話になったりとかするわけで、ああ、なんかそのコミュニケーションの、なんうん。あの、コミュニケーションを軽くしていきたいっていうところが、だからもしかしたらっあていうと、あ、はい。例えば、今回の企画はどんな価値があるんですか？参加したらどうなれるかとか。そうですね。まず、単純に、小坂雄二さんからは、いろんな、コロナのこととか、うん、人口減少とか、うん、物価高とか、いろんなことを言いたくなるけど、うん、自分がやれることっていうのが、やっぱりあるっていうことを知ってもらえるですね。僕うん、は、自分が、整体院の売り上げが上がらないときに一番苦しかったのが、何をやればいいのかわからない。もうやれることがないんじゃないかっていう不うん、安感だったうん、ので、まだまだやれることがあるよっていうのを知ってもらいたいっていうのがありうん、ます。うん、うん。っていう話をしてみて、はい。相手が、それ私も行きたいですっていうふうになるかならないかって話だと思っていて、あわかります？あ、はい、わかります、わかります、わかります。大切なのは、こっちがはい。価値を感じていることじゃなくて、そうん。の言葉を聞いて、私、それだったら行きたいですっていうふうに、心がああ、動くかどうかみたいな話だうーと思ん。う。でだから多分、今、川野さんがやらなきゃいけないのは、どんなはい。言葉を使えば、目の前うん。の人が、それ行きたいんですけどってなるかどうかっていううのを、ん。なんか、言葉探しみたいなあ話だあ、と思っていて、うん。なんだろう。今の話を聞いて、めちゃくちゃ行うん。きたいですってなる人もいれば、なんね。か、ブーンみたいな感じになる人って、多分うん。両方いると思うんですけど、はい。あの、これを、それこそ実行委員のメンバーも含めて、いうん。かにみんなで考えていくかみたいなことが、うん。うめちゃくちゃ大ん。事で、はこんな風に誘ったら喜ばれたよとか、行きたいい。とうん。思われたよみたいな話とかの、うん。いかにこう事例を作っていけるかみたいあなところを、あ、いわゆる私はなんだろうな、人を集めるためには3つのメーターがあるっていう話をしていて、はい。1つはその好きメーターっていう、川野さんのこと好き、神田うん。先生のこと好き、小うん。坂さん好きっていう好きな人だったら、じゃあうん。動いてくれるかもしれないですよね。うで、ん。もう一つは価値メーターって、今回のこの企画にめちゃくちゃ価値があるよねみたいな。うん。で、思ってもらえた。これはだから価値があると、相手に伝わると動くっていう話なんで、うん。めちゃくちゃこっちが、川野さん自身が、いや、マジ、うん。このイベントマジすごくて、は岡山でこの二人の話が聞けるなんてマジないのに、ない。うんでみんなん。来ないんだよとかって思ってたとしても、うん。その価値が伝わってないと、そうん。れは動かないよねっていう話で、今の話はこの価値メーターをしっかり貯めていこうよっていう話。うん。でもう一つは関係性メーターって言って、ああの、例えばじゃあ、じゃあ2015年からあ、はい。川野さんのイベントには参加してたからな、みたいなのうもそうかもしれないん。し、あいつにはお世話になってたからな、みたいなのもそうかもしれないし、はい。そういう神田先生とか小坂さんとこういうゆかりがあるんですよ、みたいな人がいたら、じゃあそうん。こで動いてくれるかもしれないみたいなう話ん。で、この3つのメーターをいかに貯めていくことができるかっていうことがすごい大事で、これはい。が溜まってないで人を集めようとしても、さっうん。き言った信用残高を既存して、人うん。にお願いしてきてもらうみたいな感じになってしまうう。ん。なので、多分一番今すぐすべきは、価はい。値メーターがちゃんと伝わるようにするっていううことん。がすごく大事で、はい。ポイントは、その価値を受け取るのは相手次第うなわん。けですよ。はい。だから、多分今回300人という箱だったら、はい。どんな人が来るんですかね。
ぱり一番多いのは経営者の方、ご商売されてる方が多いと思います。なんか、中小企業、あ、そうです。中個人小企業、事業主。個人フリーランスみたいな方。はいはいはい。他にも来るんですか？みんな経営者だけ？あとは学生さんとか、うあーん。と、地域課題とかを解決しようとしている地域リーダーみたいな方とかも来られます。はいはいはい。いいですね。だかうん、ら結局そういう話だと思っていて、うん、経営者もいれば経営者とフリーランスってそもそも違うじゃないですか。はとか、あとはじゃあその LPO 的なことをやってる人みたいない。う話で、ん、うん、学生さんって言ったら、それぞれ対うん、象が違くって、はい。その人に対して同じことでこんなことやるんだよっていう言葉を変えていかなきゃいけないと思う。っうん、ていうのを、そはい。れぞれの人に対して、どんな言葉を伝えたら、相うん、手が、あ、それって価値ありますよね、みたいな。うん、私もうん、行きたいんですけどっていうふうになってはい。もらえるかっていう、言葉を発明していくみたいな感じ。発ああ、明していくというか、生うみ出していく。ん。高田さんの場合は、僕は高田さんの Facebook とか見てて、はい。すごいなと思うんです。もう、こっちがこう、うずうずしちゃうというか、もう早くコメントはい。しなきゃっていうようなはい。感じになっちゃうんですけど、はい。あれは、もうピピーンと思いつくんですか？それとも、こう、考えてやるもんなんですか？まあ、言って、ずっとやってますからね。毎あ日のように募集している。私は、寝ながらゴロゴロベッド集客っていうふうに呼んでるんですあ、けど、すごい。朝起きて、うん。子供たちを送って、はい。もう一回ベッドに戻って、はい。じゃあ今日は何募集しようかなみたいな感じで、ああ、募集することを考えて、うん、じゃあこうん、の今集めたいものがあったとしたら、そこにはい。私どういう言葉を使ったらみんなはうん、反応するんだろうかみたいなことを考えて、うん、うん、Facebook の投稿をして、はい。投稿が終わったら LINE 漫画を読みながらゴロゴロして、ああの、気づけば二度寝をしていて、あ。起きたら人が集まってるみたいな感じああ、すごい。のやつを、まあ、要はいうん。ろいろ試行錯誤しているみたいな感じ。だからああ、結局試行錯誤だと思っていて、うだから別にん。今回の言葉も別にパッといきなり、なんだろう、いきなり生まれるわけじゃなくて、はい。こういう感じで投稿してみたらこんな反応あったよみたいな。じゃあそれでフューあチャーメッピング一緒に体験しましょうっていう言葉に対してあ、はい。反応する人もいれば、うん、うん、なんか全然違う言葉に反応する人とかもいると思うんですよね。はい。はい。だから、なんか多分一つのイベントに対してどんな言うん、葉を使えばいいかって多分きっと無限にあって、うん、うん、うん。でもそれぞれ刺さる人が違うわけですよ。はい。だからそれをまあいろいろ試行錯誤していくみたいな感じのあ話で、あ、まあ、そこがそもそも軽さですよねっていうう話。ん。でもその、高田さんはもうそのいろんな言葉が頭で思い浮かぶのか、何か、AI みたいなことで何かこう、叩き台みたいなことを考えられたりするんですか？えっと、うん。いや、特にあんま AI とか使ってないんですけど、はい。まあ基本は、はい。みんなが反応する言葉とか、みんなこううん。なりたいよねみたいな話とか、これがうん。欲しいよねみたいな話とうん。か、うん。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 なんかそういうのはなんとなくイメージがあって、はなんだろうな。でもいや、本当面白いんですけど、もい。はともと私 FX トレーダーで FX を教えてたんですけど、い。うん。うん。で、1日5分スマホ一つで年利50%稼げる方法がありますよ、みたいな感じではい。言ったら、はい。何が起こるかっていうと、うん。1日5分スマホ一つで年利50%稼ぎたい人が来るんですよ。みたいなあ話だと思っていて、あ。ああ。なんだどういう言葉を使ったらどういう人が引きつけられるかみたいなことにめちゃくちゃなんだろう、結構敏感に考えてういて、ん。うん。楽して簡単に無料でできますよって言ったら、楽して簡単に無料でしたい人が来るみたいな話だと思っていて、ああ。あのそれがまあいい時もあれば悪い時もあると思うんですけど、うん。うん。なんだどんな人に来てほしいんだろうみたいなこととか、その人あは何を目指してるんだろう、何を課題としてやってるんだろうとか、うん。やっぱ1万円って結構じゃないですか。うん。そんな無邪気に行きますみたいな金額じゃないと思うんですよ。うん。ってなった時に、これうん。1万円以上払ってても絶うん。対に参加したいって思ってもらうためには、うん。どんな価値があったらいいんだろううはん。考えますけどね。ああ。かっけえな。で、多はい。分、
1万円以上、いくら、1万円でしたっけ？ 1 万5千円。はい。はい。1万5千円の価値を、うん。やるためには、提供するためうん。には、はい。何かしら持って帰ってもらう必要があるんじゃないかなって私個人的には思っていて、はい。なんか、ただ学べますよは、うん。YouTube でいいんですよ。ああ。なんなら本でもいいし、AI に聞けばいいしみたいな話うで。ん。うん。で、ここに行くからこそ手に入るものは何だろうっていうのは、うん。やっぱ問いとしてありますよね。あ主あ。催する側としては。うん。なるほどな。うん。そうなんですよ。うん。なんか、神田先生の話、去年もうん。聞いたしな、とか、うん。YouTube でも見てるしな、みたういなのん。が、みたいな。ここはい。に来たらこんなことが手に入るのみたいな感じで思ってもらいたいっていう話うです。ん。うん。例えば、神田さんのフューチャーマッピングって真面目に講座受けたら何十万円とかするんですけど、それが一応その開発者本人で、うん。教えてもらえるっていうみたいなのことも価値にはなりますかね。まあ、えっとね、はい。えっと、価値とは、相手が価値があると伝わるかどうかなんで、ああ、そっかそっか。でも、だから、それも例えば投げかけてだけど、みるってことが大切なんですかそう、ね。めちゃくちゃ大事だし、うん。あとは今の話の前提で言うと、そもそもみんなうん。フューチャーマッピングを知っうん。てる人なのか知ってない人なのかみたいな話があっああ。て、多分こそ、えっと、皆さんは、うん。フューチャーマッピングを知っていて、うん。価値があるよね。でもうすでに分かってる人が申し込んでるんじゃないかな。うん。多分これから先さらに広げていきたいんだったら、まあ、それをうん。やったことない人とか、う具体的にん。よく知らない人とか、うなんとなく名前ん。は知ってるんだけどみたいな人たうちん。みたいな人に対して、はい。言葉を選ばないといけないっていうあ話あ。いますかね。だからフューチャーマッピングって、例えば何のマークなんですか？言い換えると。そうですね。あの、物語に例えて思考したりするので、自うん。分が全く考えてなかったようなところに、うん。ゴールを見つけることができたりする、突拍子もない意見とかをうん。思いつけたりするっていうのが僕はいいなと思ってるんですけど。うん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 。だからそれはどんな人が受けたらよくて、例えばじゃあ何じゃあ学生が受けたらこういうふうなことが得れるよみたいなこととか、ああ、じゃあフリーランスの人が受けたらこうなれるよみたいな話うん、うって、ん、うん、今の同じことをやるにしても、うん、うん、うん、得れることって違うじゃないですか。はい、って言って、それが伝わるといいですよねっていう。うん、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 うんうんで、そこが描けるはい、と、うん、こんなことをやるんだけどどうとか、限定何人ですけどどうですかみたいな話ができたりとかああ、していくっていううん、話だうん、うん、うん、で、うん、うんうんこれはもう単純に、あれじゃないですか。僕もずっと高田さんのセミナーを受けてから高田さんの出とられる YouTube とかいろいろ見たんですけど、これは高田さんがやっぱ頭がいいからできることなんですかね。それもあるかもしれないです。うん、いや、いや、でも、でも僕本当にそう思いいや、ます。あの、うん。慣れですよね。まあ、要は、はと、やることと、い。うん。うんとね、FAB っていう言葉があって、はまあ、フューチャー、アドバンテージ、ベネフィット。まあ、い。なんか、はい。具体的に言うと、何を提供するかっていう、何をするかっていう What と、はい。それってどんな特徴なのっていうう特徴ん。と、じゃあ、その特徴を得たら何が得れるのっていうベネフィットみたいな話があっうん。うん。て、人が欲しいのはベネフィットなわけですよねっていう。うん。うん。うん。だからこの自分がやってることをいかに相手のベネフィットになるような言葉に変換するかみたいな感じのあことを考えているあ。っていう。あまあ、それが多分一人もちょっと慣れているというか、あ。あの、ああ。なんだろう、毎日のようにやってるから、なんかうん。みんなと使う言葉がちょっとずつ変わってきてるよねっていう話ああ。で、もう、
そういうのって最初はこうノートに書いたりとかされてたんですか？それともあ、もうでも、頭でガーッと。それでも面白いと思いますけどね、ノート書いて、こうん、れって、例えばじゃあ、フューチャーマッピングっていうのは、間違いなくうん、ベネフィットじゃないんですよ。うん、わかります？うん。それだから、だけでも意味がわかりませんもんね。そうそうそう。うん、だから、フューチャーマッピングやりますよとかつって、それがベネフィットになってるのは、フューチャーマッうん、ピングの価値が分かる人にしかう届かない。ん、で、フューチャーマッピングって、じゃあどんなワークでっていう特徴みたいな話をうん、うん、して、じゃあそこに対して、じゃあこれ受けたらどんな風になれるのかなみたいな感じのグラフうん、を書いていって、うん。その中で、この言葉がみんな響きそうだな、みたいなやつをなんか出してみるみたいな。ああ、そもそもこういうのを、こういうことを実行委員とかでも話し合ったらいいんですね。あ、そう、めちゃくちゃ大事だと思ううし、みんながそのん、ベネフィットベースで話をすることができると、うん、なんだろう、そう、神田先生とフューチャーマッピングするから来てよみたいな感じで言って、それで反応するうん、人としない人がいたときに、うん、300人を集めようとしたら、多分反応してない人に対しても届けていかないんじゃないか、うん、いかないんじゃないかなと思っていて、相手の状況に合わせた言葉をみんなが使えるようになっていくと、うん。強いチームになると思いますし、集客が楽しくなると思いますよ。あそうあ、収穫が楽しくなる。そう、だから結局、こっうん、ちがお願いしますってなるから、どんどん重くなって、なんか、うなんでん、私はお願いしなきゃいけないのみたいな感じにああ。どんどんで、重くなって、相手もお願いされたらそう重くなそうそう、りますよね。そうそう、頼むから日うん、程あげといてよみたいなさ、うん、感じとかで言ってもさ、うん、でも1万円なんだけどみたいな感じでうさ、なるん、うん、わけじゃないですか。うん、そうじゃなくて、相手が、いや、価値ある、こんな価値あるんだけど、どうで、相手が行きたいって言ってくれた上で、うん、じゃあせっかくだからその一枠開けといてあげるよぐらいな感じだったら、うん、楽なんですよ。もううん、あ軽い。コミュニケーシあ、ョンが軽いというか。うで、ん、うん、だから集客がどんどんエネルギーが上がっていくみたいなう話ん、で、どうその状態を作っていくっていうあ話の中で、やっぱり今この価値メーターというか、まずそもそも価値あるよね。そう1万円うん、払って、これ10万円ぐらいの価値あるんじゃないのとか、うん、それ絶うん、対行きたいんだけど、うん、うん、次いつなのもうないんだけど、みたいな話じゃないですか。はい、はい、っていうことがちゃんと伝わるような言葉をみんなうん、が使えると、ああ、まずはそれが一番最初だよな、うん、うん、します。すごいな。あと、あれですよね、僕が、すごいなと思ったのが、あの、えーっと、R、えーっと、え、RSM ですか？RSM の、はい。あれも、ストーリーマーケティング。あ、そう、リアクションストーリーマーケティング。リアクションストーリーマーケティング、リアクションだ。はい。あれもすごいですよね。あ、そうですね。だから今の話にも結構置き換えうん。られるというか、今のはい。はどちらかというと、今回のこの講演会が、えーっうん。と、ベネフィットなんだろうみたいなうん。感じのうん。問いだったと思うんですけど、うん。そもそもリアクションストーリーマーケティングって何かっていうと、相手がこんなことやりたいとか、こんなこと欲しいとか、こんなことを実現したいみたいなのがあって、うん。合わせて、じゃあこんな企画してるんだけどどうですかみたいな話。うん。うだからん。主語が相手なんですよね。うん。だからポイントは、だから多分、川野さんの周りの人がそもそも何に頑張ってるのとか、うん。何に興味があるのとか、はい。お金を払ってでも解決したいことは何ですかみたいな話ああ。だと思っていて、うん。そういうのに困ってるっていう話からとか、こういうことを実現したいんだよねっていう話から、いや、そんなことやりたいんだったらこんな企画があるんだけどって言って、ああ。だからそんな声が多いんで、この企画を考えましたみたいなうん。う話。ん。うん。なんか、やりたいからやってますじゃなくて、あいや、あ。みんなこんな風なことやりたいんでしょっていうところかうん。ら、うん。ベースとして動いていくっていうあ話あ。です。これ僕、便宜上、田中さん、これ、高田さん、DRM と比較されてたじゃないですか。はいはいはい。なんかでも、この DRM とこの RSM って結構もう共存できる共存できることなんじゃないかなと自分では思ったんあですけど。あ、はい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 。うん。あ、でもそういうところもあると思いますよ。なんか別にどっね、ちが、リアルメガド悪いみたいな話じゃないと思う。うん、なんかそんなあれじゃないですよね、本当は。はい。はい。いや、そう、私も普通にやりますし、うん、うん、
メルマガ作って、あ、送ったりみたいな感じああ、もそうだし、うん、うん、うん、そう、だから別になんかバーサスみたいな感じのああ、話ではないかなって。うん、うん、うん。と、他に、もう、あと、例えば昨日か高田さんがあれじゃないですか、帽子さんの、なんか、飲み会かなんかを休まされたなんかみたいな、ああ、ああいうのも、はいはいはい。あれもすごいですよね。でもイベント化というか、あれされて、ああ、そうですね。だからああいうのもだからストーリーなわけですようね。ん、うん、で、その人の反応とか人との関わりからストーリーが生まれて、そこからうん、どんな展開を転がしていくかっていう話だと思うああ、ので、なんか、なんだろう、こう、企画とかうん、人うん、の心を動くのってなんかそういうところの方が反応しやすいみたいなのってあると思ああ、でも、もう。AI、し、AI じゃない。あの時、例えばどなたも来てくれなかったり、はい。あと、帽子さんもうん。来てくれなかったりとかだったりしたら、はい。どういうふうに展開されてたんですか？それはそういうネタですよね。あ、じゃあ結あ局、こんな結論でしたみあ。たいあ、な。そしたら寂しいよ、みたいな感じ寂しいようとか。なのかもそうかもしれないし、なんうん。だろうな。別に一人は一人の価値があるわけですよね。ああ。わかります。一人で飲うん。めてとうか、ん。じゃあ、誰も来なかったんでマッサージ行きましたみたいなことう言っていい。ん。あの早く帰って、じゃあ家族と団らんできましたみたいなあ、話かもしれないし、ああ。なんだろう。どっちの道でも、どんな展うん。開になっても、ストーリー、意味があると思っていて、うん。なんかその流れをどう楽しむかみたいな感じああ。ですよ。いや、なんか本当流れを楽しむ感っていうのがすごくありますよね。高田さんの、こそうですね。こに。うなんかん。まあ、ちょうど今これ T シャツ、これ一つの帽子さんの一つの手っあ、ていう本の、はい。T シャツ、まあ今晩セミナーがあるんで、それを着ていこうかなと思っているんですけど、ああの、えっと、結局、だかあ。はらい。今の、例えばじゃあそのセミナーの集うん。客状況みたいな話はい。で、じゃあもしかしたらもっと本当は集まってたのかもしれないけどみたいうな。でん。もじゃああんまり思ったより反応がないんだよねみたいなうん。こともあるうん。わけじゃないですか。はい。それも流れだと思っていうん。て、うん。なんかそれをだからその状態がダメなわけじゃなくて、うん。これをただ悲観するだけじゃなくて、うん。うん。ここからどうこう楽しんでいくかとか、その状あ、態をどう楽しんでいくかとか、まあその状態があるからこうやってね、今我々はズームしてたりとかするわけで、はい。ね、なんかそういう、なんだろう、巡り合わせみたいな、うめちゃくちゃん。あると思っていて、はい。そこに対していかに楽しめるかとか、いかに感謝できるかとか、うなんかそん。のワクワク感を分かち合えるかみたいあな話あ。が多分めちゃくちゃ大事で、多分リーダーうん。のそのあり方みたいなのを結うん。構実行委員会の皆さんはうん。見てたりとかしていて、うん。あの、こっちが苦しそうに歯を食いしばるほど、なんか場全体が暗くなるみたいな。ああ。いや、まさしくそうですよね。そうピンチとかでずっと言い続けてたら、本当ピンチになるみたいな話だと思っていて。ああ。高田さんの、お話で、西野さんか、キングコング西野さんの、うん。講演会かなんかをされて、はい。350万円でしたっけ？ 150 万円でしたっけ？赤字、350万赤字っ赤字だったり。ていう、その時とかは、うん。あのえーっと、んなぜ赤字になったんですか？えっと、なんか、西野さんの本見たことあります？革はい、あり命のます。ファンファーレっていうはい。のがあって、その時に、貯金じゃなくて貯金だみたいな感じのことがうん、あって、うん、うん、信用を貯め、じゃあお金を貯めうん。るんじゃなくて、信用を貯めろみたいな。うん。で、なんかそしたらそうなのかなと思って、はい。全部無料にしてやっあ、て、懇親会とかも無料でやりますみたいな感すじでごい。やって、まあ、全部投げ銭制度みたいなのはい。でやったら、まあ、その投げ銭がその思った通り集まらなくってみたいな感ああ。じだったりとかうん、うでん、すね。っていうのが、まあ、もともとかな。まあ、あとは、もちろんね、うん。T シャツ、こうやって作ったり、オリジナル T シャツ作ったりとか、うん、そういうことうん、うん。をしてたりとかしていて、もうなんはい。か T シャツとか作ったことありますか？ゆうやさん。はないです。だけど、ええはそういうの作ったら、い。と T シャツって、なんか作れば作るほどなんか単価が安くなるんですよ。はい、はい、はい。だからなんか、
たくさんたくさん作って、たくさん売ったらたくさん収益になるんじゃないかみたいな感じで、たくさん作っうん。たら全然売れなくて、えあの、ただただ在庫の山が溢れ返るみたいな感じで、家が T シャツの段ボールまみれになるみたいな感じにあなったりとか、あ、はい。そういうこととかを、まあ、ずっとやっうんているんで、それで言うと。うん。高田さんがいつも赤色の服を着られてるのも、ではい。もそれはブランディングというかあれですか、イメージ。まあそうですね。まあイメージカラーみたいなのもうもちろんありまん、すし、うん、なんか見てくれた人が元気づけられるような感じになうるん。ところで、いや、でも本当に元気づけられますよね。本当ですか。聞いたらはい。嬉しい。うん。多いな。いや、すみません。もうノートがもう3ページぐらい、4ページかいっぱいになりました。いや、いいですね。で、やっぱこの、なんだろうな。こうやってね、誘っていただいて、ライブとかもはい。一緒にこうやってできているのも、まあ、きっと意味があるし、でもそれもだから、うん。河野さん、はい。スピード感の速さというかね、ああ。したみたいなところがあるからこそだと思ってういて、ん。うん。うん、なんかそれを、なんだろう、まあ、いかにこう楽しくみんなで回転していくかみたいな話うだと思う。ん。で、はい。最初から完璧なわけでもない、まあ、当然はい。だし、はい。これをね、じゃあどんな言葉を使ったら、なんだろうね、うん。人が行きたいって言ってもらえるんだろうみたいな話とか、うん。うん。これめちゃくちゃ安くないですかっていうふうに言われたんですけど、みたいなはい。ああ。こととか、あと何席残ってるんですかみたいな感じになったりとか、そうしうん。ていくといいわけですよ。うん。うん。うん。そう。まあ、なので考えてほしいんですけど、はい。集客で言うと、はい。えっとね、私の概念的には区切るっていうことをやった方がいいと思って区切る。いて、はい。だから今だったら全部で300席で、うじゃあん。30人集まっていて、うん。運営メンバーが25人だったら、うん。残り250うん。ぐらいみたいな感じじゃはい。ないですか。はい。これを、なんかそもそもどんな人がそこに座るんだろうかみたいな感じのイメージをするっていうのがすごい大事で、うん。うん。うん。じゃあ学生が100人ぐらいかなみたいな話なはい。のか、学生は50人ぐらいかなみたいなう話なのか、ん。じゃあ経営者は何人ぐらいなんだろうか、うん。みたいな感じはい。のイメージをまずしてほしいっはい。ていうのが一つあうん。ります。うん。で、そうなってくると、じゃあこの学生を集めるためには、じゃあ何が必要なんだろうか、じゃあ経営うん。者を集めるためにはどこにアプローチすればいいんだろうか、ああ。他の属性の人を集めるためにはどうすればいいんだろうっていう感じの思考になってくると。っうん。うん。うん。ていうことを、まずはみんなで共通認識を持つっていうのが一つ。はい。で、うん。えっと、集客で大事なのは、まずめちゃくちゃ頑張って、もう歯を食いしばってでも、それこそ歯を食いしばってでもいいと思うんですけど、もうなるうん。だけ早く半分いくっていうのはすごい鉄則だと思っていて、あ、もう目指せ150ですよ。ああ。で、150いったら次何が起こるかっていうと、うん。そこからはカウントダウンができるんで、あ150まではイメージカウントアップなんですよね、なんあ。かね。ああ。いや、僕、棒倒しゲームかなんかみたいなイメージがずっとあって、はいはいはい。最初こっちに倒れてるから、ここまで行くのがしんどいんだけど、ここに行ったら急にうん棒が倒れうんうん。出すみたいなイメージがあって、棒倒しゲームだなと思ってたんですけど、でもなんかそっちの、やっぱり高田さんのご説明の方がわかりやすいですね。いやいや、でうも概念ん。は同じ感じだとう思います。ん。で、じゃあ、この150のうん。が仮でもいいから埋めていくみたいな話だあと思ってあ。て、じゃあわかんないけど、うん。商工解散枠30枠みたいなああ。話とか、じゃあうん。学生枠50枠ですみたいなうん。うん。話とか、うん。じゃあ運営メンバーさんからの紹介枠が25枠ですみたいあなあ。感じとかうん。うん。言っうん。て、こう積み上げるんですよ。はい。で、そしたら、じゃああと一般で募集できるのが150しかないな、みたいな感じとか、っああ。ていうふうにうん。なんかうん。していくイメージなんですよ。あペアチケットを作るとかね。あ。あで、私がやったのはペアチケットとか4人1組チケットみたいなこととかつあ。あ。けてうん。やっうん。たら、600うん。人のやつが半日でそれこそ満席にできたんですけど、ああ。そうそうそう。で、その時はもうすでに公開するタイミングでは残り100、100チケットしかないですよあっていうあ。席は500ぐらい、うん。席600ぐらいあるけど、うん。うん。売れるチケットとしては100チケットしかありませんみたいなああ。
感じで言って、まあ、販売していったうん、うん、うん、うん。りするので、なんだろうね、今ある空席をね。どういうふうな人がどういうふうに埋まっていくんだろうみたいな感じのイメージがうん、うん、できるっていうのは結構大事で、うん。ああ。どれだけこう、Facebook で叫び続けても、うん、うん、うん。届かない人には届かないじゃないですか。うん、うん。いや話だなって言って、だからそれをどういうふう、どういう人の人、どういう人を集めたくて、うん、その人に届けるためには、どういうふうなコミュニケーションを取ればいいのかっていうか、どこで発信すればいいのかみたいな話うん、が一つと、さっき言った通り、価値が、その人たちが動く言葉は何だろう。うん、うん、価値を届ける言葉を何って言えばいいんだろう。うん、うん、うん。両方ができると、ね。あの、面白いと思います。ああ。あと少しだけよろしいですか？はい。高田さんは10X か、何か神田さんのイベントもプロデュースか何かされたことあるんですよね。ああ、そうです。去年かな、フォレストはい。出版さんが主催あ、したやつの、神田正則祭りみたいなやつですかね。それじゃないかな。それはクラファンやつじゃないかな。はい。リアルで1000人ぐらいあ、集めたやつあ、で、カリメッセかなんかでやったんですあ、けど、そう、それが、そう、その企画と集客と、みたいうんうん。なのを、まあ、プロデュースとかさせていただいて、ああ、すごい。高田さんご自身も何か神田正則体験ってあるんですか？神田正則体験ははい。ありますよ。あえっあ、と、私もともと応援フェスっていうのを2018年から立ち上げてるんですけど、はい。多分初めての神田正則はきっと2016年とあ、へに、え。えっとね、あのマーケティング白熱会議みたいなはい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 。のをやっていて、それこそはい。1日10万円ぐらいの感じのセミナうーん、うん、と、で、当時一緒にセミナーやってた人が、チケットがうん、1枚あるからって言って、一緒にうん、行かないって言って、うん、ついてるんでうん。すよ。あ、へえ。で、その時に話してたのが、うん、あれって、神田先生が選ぶ、マーケッターというか、マーケティンうグのん、成功事例とか最新事例みたいなのうをん、うん、学べますよみたいな感じのうん、うん。やつだったんですけど、そう、はい。その時に話してた一人が、そのペライチっていう会社の創業者の山下さんなんですけど、はい。で、えっと、山下さんの話熱いじゃんみたいな感うじになっん、て、名うん、刺交換をしてはい。行ったら、まあ、どんどん仲良くなって、あ一緒に応援フェスを立ち上げたっていう話なんであ、すけど、まあ、そう考えたら、ご縁元は神田正則先生かもしれない。すごい。なんか、高田さんみたいなすそうごい人がそんなこと言ってくださったら嬉しいです。結局やっぱりリアルイベントってそういう価値はあると思っていうん、て、うん、うん、オンラインじゃなくてリアルで行くからこそ、こう新しいうん、出会いがあったりとか、うそこから生ん、まれるアイディアがあったりとか、うん、一緒に何かできる仲間が見つかったりみたいなうしてたら、ん、そこからまたさっきのストーリーの話なんだけど、ストーリーが転がっていくわけですよね。はい。そう。で、こんな岡山に行ってたら失礼かもしうれないけど、岡山ん、の街にこれだけの熱量が集まる機会っていうのはなかなかないわけで、うん、ここからやっぱ何かが起きていきそうだなとか、うん、ここに参加してる未来と参加してない未来って変わりそうだなみたいなうん、話とか、もうはい。何が起こるか分かんないけど、う何が起こん、るんだぜみたいな話もはい。そうかもしれないし、本当に、神田さんの講演会してるときに、はい、実業の日本社って出版社の社長さんがはい、はい。東京から参加してくださったんです。うんうんうんそれで、あの、僕は主催者で向こうは参加者なので、うん仲良くなって、それで僕は出版社っていうのが見てみたいんですけどって言ったら、青山にあるんですけど、うん実業の日本社かなんかの出版社を見学させてもらえて、うんうんで、その社長さん、岩野さんって言うんですけど、うん神戸とかに来た時に岡山まで、行くからお茶しないとか言ってくださったりとかして、本当ね、なんかやっぱりリアルであったら、そんなだって出版社の社長さんなんて、ね、この岡山の田舎のおじさんなんて、普段相手してくれないのに、うんうんそうやってね、なんかリアルで会っちゃったらお友達になれるみたいなこともね、うんうんうん。あるのがやっぱりストーリーですよね。いや、めちゃくちゃそうだと思う。やっぱそうん、れは動く人だからそうだし、やっぱ無料イベうん、ントとかじゃなくて、ちゃんとうん、お金払って投資
とか成長意欲がある人たちうん。が集まるからこそ生まれうん。る場だと思います。ああ、そっかそっか。すで、今げえな。あを、あ、はまあ、いろんな角度からこの場の価値を伝えていくっていうことい。うーですね。ん。いや、さっきのだって、お金を支払っても、成長意欲がある方とかいうだけでも、ね、高田さんの場合も、パッとすげえことが思いつくからすげえなと思います。いやいやいや、なんかこっちとらどぼ、んだけイベントやってると思ってるんですかっていう話。いや、なんか本当もう自分のアホさが嫌になるいやような感じいやいやいや。がします。いや、でもこれはでもやればやるほど上手くなる話というか、ああ、そうですね。なんか結うん、局、なんだろう、この場を選ぶことが正解だぜとか、一緒に作っていくこと楽しいことだよとか、そういうこうん、とが、やっぱ実行委員会の皆さんにも、参加してくださった人にも、なんか、うん、申し込んどいてよかったって思ってもらいたいわけですよね。うん、っていうふうん、うになるように、はい。まあ、設計していくし、そういう発言をしていくし、みたいうな話。ん、うん、だから、例えば、じゃあなんで実行委員会してるんですかみたいな話とか、じゃあうん、なぜもうすでに申し込んでるんですかみたいな感うじで、いのん、一番に申し込んでくれてる人とかもいるじゃないですか。はい。なんかそういう人たちの声をちゃんと見せていくっていうことがすごい大事で、ああ、そう、ここにもうこんな人が熱量を持ってやってるんだとうか、こんん、なワクワクがもうすでにあるんだみたういん、なのが、伝えられたらいいですよね。そうですね。もう、一番最初の申し込んでくださった方なんて岐阜の方なんです。はいはいはい。うん、だからやっぱり、これはもう絶対に喜んで帰ってもらわんとってはい思ってるけど、それがなんか変に自分が重たくしちゃう天才なんですよね、僕。いや、でもそれでなんで、言うと、はい。ね、私、小坂さんも好きなんですよ。あの、あ、そうなんですか？あの一度その松田美弘さんの会でご一緒したことがあって、ご挨拶をあ、したことがあるんですけど、あまあ、言ってしまえばワクワクマーケティングですよね。あ、はい。私のビジョンが心躍り狂う社会っていうことで、うもうワクワクすん。ることやっていこうぜってあの、なんだろう、ワクワクしそうなんで、あ、あ、もう う大先生みん。たいな感じ。うん。いや、でも本当ね、小坂さんの、あれもね、本当具現化されてるのが高田さんですよね。いやいや、そんな恐れ多いことは言えないですけど、まあ、いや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 。すごいこう刺激は受けていますし、学べることってめちゃくちゃ多いんだろうなっていううふうにん。思いますよね。だかあ、らこそ、やっぱこの二人のね、価値といううん。か、なんだろうね、この日だからこその価値、はい。まあ、しっかり言葉にしていただいて、どんどん、まあ、しっかり言葉にしていただいてって言ったら重いと思うんですけど、多はい。分いろんな言葉でシェアしていっうん。て、したらはい。どんどんその価値が輪郭化されていくみたいな感じになる。ああ。そうですね。ついつい、なんか今自分が作った言葉っていうのにうっとりしちゃって、そればっかりしてるんで、なんか、そうそうそんそう。なことしとる場合じゃないぞってことですね。そう、う同ん。じ言葉で何うん。度もシェアしていくと、うん。なんだろう、またこいつこの案内してるよみたいな感うじになるんですよ。ん。うん。だから うん。SNS が重くなるっていううのがすごいで、ん。それ、なんか告知ばっかりのなんかフィードって見たくないじゃないですか。はそう。だから、あの手この手で、い。いろんな角度から場の価値を高めていくみたいうん。うん。あ、ありがとうございます。いや、なんか、もうすごくいろいろ、またいろいろやれることが増えたんで、すごく嬉しいでな。はい。す。うん。めちゃくちゃあると思います。はい。はい。また、あれですよね、高田さんは6月4日かなんかの、リエモンさんと菱田さんの、なんかイベントにも講師でされるんですよね。あ、そうですね。はい。それも出版企画そうだ。会議みたいなはいはいはやつだと思い。いや、うんですけど、はい。それが僕、今あれです。今僕、高田さんと、あと、豊留さんかなんかって女性の方と二ああ、夏人、美さんね。はい。はい、二人今すごいハマってて、いや、はい。その二人がご参加されるんで、いや、これはもう、あれだなって、絶対参加せにゃおえんなと思って。ありがとうございます。はあのやっぱりこう、まあ、今日もね、裏側の配信みたいな話だと思い。うんですうん、けど、うん、こリアルなストーリーじゃないですか。はこの川野さんの挑戦自体もやっぱこのリアルなストーリーで、まあ、リエモンい。さんのやつもリアルなうん、挑戦うん、うん、やっぱそこから学べることってめちゃくちゃあるし、そのストーリーに乗っかることによって、このまうん、た展開とか流れが生まれてきたりとか、ごうん、縁が深まったりとかしてうん、いるんですよね。
はい。だからこそ、もしこれを見てくださっている方がいたら、なんかうん。そのプロセスに積極的に関わってみるっていうことをぜひやってもらえたらすごいいいなと思っていて、あうーんと、なんだろうな。一緒に祭りを楽しむから、俺は文化祭は一緒に作る側が一番楽しいと思っているんうん、ですよ。うん、うん、なんかせっかくなんで文化祭を作る側になんかうん、回っていただいたりとか、こううん、いう作うん、戦会議を一緒に考えてみたりとか、今日多分いろんな問いがあったと思うんですけど、うん、それを一緒に考えてみたり、こういうことうん、がぜひやっていただけると、うん、なんか多分皆さん自身の成長にもつながっていったりとか、うん。新しい学びになったりするんじゃないかなっていうふうに思ってます。実行委員会とかもう募集してないんですか？あ、まだまだ募集してます。もだかうら結構、全然ありがたいです。それもあるんですよね。なんかはい。ね、普通の参加者としてはあれだけど、運営だったらやりたいよみたいな人もやっうぱいて、ん、うん、もうなんならみんなが実行委員会でもいいわけじゃないですか。うん、うん、うん。だからみんなで作っていこうぜみたいな感じの、はい。はい。うん、めちゃくちゃありなんじゃはい。ないはい、思ってます。はい。ありがとうございます。そしたら、ちょっと一回これで、あれを、まずレコーディングを止めます。はい。あ、止めます。